ゼネラルグループの飛行部隊が緊張の続くメリトン地域上空で軍事演習を行いました。これは先にニューコムが発表したサンドバリー砂漠で行われるバイオプラントでの公開実験への牽制が目的とみられており、この行動に対しユーピオのクラークソン代表が今日正式にゼネラルリソースへの移管。Power for Life, Newcom. Minasama の生活を支えるゼネラルグループ。時代の流れを皆様と共に歩みたいゼネラルグループ。未来の環境を皆様と考え作り出すゼネラルグループ。今日も誰かと、明日はきっとあなたと。この美しい戦闘機で無限の大空へ自由に飛び続ける姿をご覧ください。誰もが憧れる世界の治安を守るユーピオのエースパイロット。しかし、このパイロットが背負った運命を知るとき、私たちは言葉を失うでしょう。パイロットの名は広瀬玲奈。彼女は生まれた時からシルバーストーン病に侵され、日の光の下では生きられないのです。しかし、今の彼女には翼があります。ゼネラルリソースの開発した最新の技術によって、新しい時代の新しい科学、特にエレクトロスフィアによる世界で目覚ましい成果を上げたゼネラルリソースの研究者グループが、ニューコムの母体となったのはよく知られていることです。そして彼らが宇宙開発への着手を発表した2032年から、事実上ゼネラルリソースの緊張状態が続いているのです。すでにエレクトロニクス、バイオテクノロジー、ナノテクノロジー、あらゆる科学分野でもニューコムの科学者たちはゼネラルリソースのそれを超えているとも噂され、長年にわたってその経済力で巨大な権力を誇示してきたゼネラルの時代が、ええ、はい。お休みの日ですか？公園で散歩はできないんで、本を読んだり映画を見たり、普通ですよ、全然。今こうしてパイロットになっていることがもう夢みたいな話ですから。ただ最近
思うのは、体なんて人間にとって心の入れ物でしかないのなら、私には意味のないものだなって、いつも心で飛んでるんです。体には翼がないけど、心の翼が私に空をくれたから、このまま心ごと翼になってしまいたいって。あ、いないのか。じゃあいいけど、あれだ、お前がどういうつもりか知らないけど、ユーピオで飛行機乗りでいたいんならパーク司令には逆らうなって。ま、クラークソン派の連中の言ってる平和的な解決ってやり方でこの世界が守れるんなら、最初からゼネラルにユーピオなんていらないんだし、どっちにしてもただの飛行機乗りには関係ないことだな。じゃあ次の任務で。あ、今度はもうちょっと俺のサポートにも対応してくれよな。エナやフィーのマニューバーのコピーバックはやめとけ。俺の後ろはお前しかいないんだから。業務連絡を口頭で伝えます。正式な署名は追って伝送されます。ユーピオ所属の搭乗員は本日付で無期限の待機命令。まあ簡単に言えばかなり雲行きが怪しくなってきたってこと。じゃあ。コミュニケーションインタラプテッド、Receiving emergency broadcast. ただいま入りましたニュースをお伝えします。フェイスパーク地方においてかねてから緊張状態が続いていたゼネラルリソースとニューコムが交戦状態に突入した模様です。ニューコムからの公式発表によりますと、この攻撃はあくまでもゼネラルリソース側が行った違反行為への報復であるとのことです。この事態を受け、ユーピオのクラークソン代表は先ほど緊急会見を開き、治安維持部隊の現地への緊急派遣を発表。本日午前7時50分ごろ、ユーコムがゼネラルリソース側に対して大規模な軍事行動を開始した。我々ユーピオは両者の関係がこれ以上悪化することを避けるため、この行動を阻止せねばならない。なおユーコム側が警告を無視した場合は実力行使もやむを得ない。諸君の働きに期待する。以上。エナはフランカーに乗れていいよな。おしゃべりしない。攻撃を開始します。エンゲージ。動員部隊の接近を確認した。直ちに迎撃態勢を取れ。
作戦の目的は達成された。今後も諸君の活躍には期待している。ついに始まったわね。ニューコムの出方次第ではもうクラークソン代表の力ではどうしようもないことになるでしょう。ここで私たちユーピオの進化が問われるのは必至ね。そうそう、君前と違った動きしてたじゃない。いい感じだったよ。あ、どうも。これはあなたに出す最初のメールになります。この戦いが続くのならきっとこれからはあなたと一緒に飛ぶことが増えるのかもしれない。今日のような飛び方なら見える敵をあなたが思うように叩けばいいと思う。それではまた。ユーコムとユーピオ間の対話に対してゼネラルリソース側からの反発が混乱の火種となることを危惧する声も多いようですが。はい、ユーピオのクラークソン代表のような指導者は前時代的な政治家タイプと言えるでしょう。ゼネラルリソースによる有事や統一以降はですよ、経済の力が政治や司法を駆逐したこの時代で彼の行動は私にとっては時代錯誤としか言いようがない。それではニューコムとゼネラルリソースの戦闘はこれからも避けられないと。ええ、ただ私が言いたいのは。あ、すいません、ここで CM です。あ、いた。伝えておくことがあります。本日付でユーピオの治安維持活動についての指揮全権がパーク司令に一任されました。これからはユーピオ特別航空部隊サーフのメンバーとして常にレナと共同で行動することになります。まあ
彼女のようなユーピオのスターと一緒なら中継も多くなるし、下手な失敗はできないってこと。本日未明、我が軍の偵察部隊によってワイアポロ山脈のニューコム軍基地よりゼネラルリソースのエアウェイに対して電波妨害行為が行われていることが判明した。このニューコムの違反行為を阻止すべく、基地周辺に配備されたジャミングレーダーを無力化せよ。作戦の成功を確認。引き続き火口部周辺の施設を掃討せよ。Update target.
accomplish. よーよ、結構見せてくれるな。サーフのエースにでもなるつもり？作戦の成功によりエアウェイの安全は保証された。エキスポシティを発端にした今回の紛争は NUN 新国際連合所属のユーピオ特別航空部隊サーフを中心にした治安維持部隊の活躍によって沈静化に向かっている模様です。しかしゼネラルリソースとニューコムの対立自体は有事や全域への広がりを見せています。ユーピオのクラークソン代表が提唱したスナイダーズ会談の開催は両企業間での紛争を解決する糸口となるでしょう。次のニュースです。